佐賀県では今夜遅くから明日昼過ぎにかけて落雷や竜巻などの激しい突風、急な強い雨に注意が必要です。九州北部地方は前線に向かって暖かく湿った空気が流れ込み、大気の状態が非常に不安定となる見込みです。このため佐賀県では今夜遅くから明日昼過ぎにかけて落雷や竜巻などの激しい突風が発生する恐れがあります。急な強い雨にも注意してください。